皆さんこんにちは。日本語 V ティーチャーのわさびです。今年の冬はあったかいですね。もう12月なのに、日本はまだ秋のような天気です。さて、この綺麗なグラデーションが見えますか？このように木の葉っぱが黄色くなったり、赤くなったりすることを日本語で紅葉と言います。日本は他の国と比べていろいろな種類の落葉紅葉樹があります。なので黄色や赤、オレンジなど美しいグラデーションを見ることができるそうです。いろいろな木の中でも、もみじはとっても有名ですよね。でも、もみじって名前は、実はニックネームなんだって。昔、もみずという動詞がありました。これは、植物の色が黄色や赤になる、紅葉するという意味で、そこからもみじという名前がついたそうです。ぴったりですね。今でも漢字で紅葉と書いてもみじと読むことができるのはこういう理由があるからなんですね。ちなみにもみじの本当の名前はカエデ。日本にはいろいろなカエデがあるので、カエデと呼ばれている木も、モミジと呼ばれている木もあります。そう、カエデの中でも、いくつかのカエデだけが、モミジで呼ばれているんだって。ややこしいですね。そうそう、カエデって名前は、葉っぱの形がカエルの手に見える。という理由から、カエルで、カエデになったんだって。面白い。綺麗な紅葉を見に行くことを、昔から、もみじ狩りと言います。狩りは、ハンティング。動物を捕まえるという意味です。でも、いちご狩りや、ぶどう狩り。このように、果物を取ることや、潮干狩りのように、貝を取ること。そして、山に入って、素敵な植物を探して見るという意味もあるんです。もみじ狩り、少し変な言葉だなって思いますが、意味がわかれば、なんだかワクワクする素敵な言葉ですよね。12月になって紅葉もだんだん終わりに近づいています。落ち葉の上を歩くのもきっと楽しいね。皆さんは最近どこかへ出かけましたか？